猫ちゃんの最強の爪研ぎマットを紹介。車両用として採用される上質な不織布を贅沢に使用し、猫のためだけに仕立てた特別な爪研ぎマットです。その名も爪研ぎロンマット。バリバリ研いでも半年以上持つ。巻くだけ簡単。面ファスナーでしっかり固定。お掃除楽々。もう麻紐には戻れない。高さ30センチから50センチまで11サイズをご用意しました。購入は関連動画の概要欄より購入可能です。